ピピ言ってんの？キュキュキュってんの？欲しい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 。はい。久しぶりだ。てんちゃん。ピッピッピッピ言ってるよ。の葉っぱでしょね。葉っぱ欲しいんだよね。ね。かすかにもてっぺんの声がする。てんちゃんおやつですよ。嬉しい嬉しい。これ食べるこれ。ああ。あ。そんな好きじゃないよね。ね、人参の皮。てん、頑張れ頑張れ。はい、はい、てんちゃん。てん。うん。毛もね。うん。